はい、前よりとて もう以前からすごい足にフィットして安定感があるところが好きで履いていたんですけれども、以前よりさらにそのフィット感が増して、より自分の足とこう一体化して動けるようなところになっているのがすごいいいところかなと思います。アルファグリップの好きなところはどこでしょうか？はい、先ほども言いましたけど、その自分の足にすごいフィットしてくれるので、激しい動きをした時でもブレずに思い切って切り返しだったりこう動くことができるので、それがとても良くて、またこの新しいデザインの商品ですと、すごいデザインが僕は気に入っていて、服にも合わせやすいなという印象です。高橋選手のプレースタイルはどんな感じでしょうか？激しくコートを駆けずり回ってアグレッシブなプレーをするという感じですかね。はい、シューズが少しアドバンテージを与えてくれているということですね。ラケットの好きなところはどこでしょうか？ラケットはですね、すごい以前よりも食いつきが増して、思いっきりラケットを振ってもしっかりとボールに回転がかかってくれるので、緊張した場面でも思い切ってスイングするとコートにボールが収まってくれて、より攻撃的なボールが打てるので、そこがすごいこう自分にアドバンテージを与えてくれてるなって思います。はい、最近は少しずつ結果が出せるようになってきて、ランキングも徐々に上がってきているので、少しでも早くグランドスラムの舞台で活躍できるように頑張っていきたいと思います。高橋選手はこの後カナダに3周、行きまして、結果によっては US オープンの予選にかかるということで、これからの活躍が期待されます。これからも応援よろしくお願いします。高橋祐介選手でした。